じゃあここら辺にちょっと質問コーナーをしていこうと思います。質問か。 Y さんからのコメント。 Y さん。 Y さんは男飯とは何がありますかというコメントですね。男飯はもう焼いて炒めて乗っけて食う。ほう。以上。以上。まあ今日のまさに今日の焼肉丼ですね。私ね、もうザザザッと時間がないんで。そうですね。仕事とかしてたらやっぱり